背景、この手紙、読んでいるあなたは、どこで何をしているのだろう。僕は20歳ですが、誰にも話せない悩みの種があるのです。夜のコンビニです。ダイエットを本格的に始め2ヶ月。あれだけ行かないと決めたコンビニが美しくて仕方ないんです。高校ときらめくセブンイレブン、極上のチキン、かっこ揚げ鶏。それらが私を蝕むのです。気づいた時にはもう遅い。遅い。はい、そこじゃ。小さい頃にローラースケートみたいな靴履けてるやつ、めちゃくちゃ裕福。はい、どうも、ゆうたでございます。もう非常に元気がない。っていうかね、最近の動画ほとんど僕元気がない状態で撮っていて、ゆうたくんちょっと休みな、みたいな感じで、ありがたいことにね、心配してくださるんですけど、まあ、たまたま撮影する日っていうのが元気ないだけで、普段はね、元気あるんですよ。元気あるんだけど、いかんせんね、マジで孤独な生活をしているから、どうしてもなんかね、どっかで疲れてるんだと思う。ということで、まあ、僕のね、一日密着動画見てくれてない方、もしよかったら見てくだちということで、今回はですね、そんなローテーションの小沢優太がもう喜ぶであろう企画をご用意いたしました。その企画はですね、性欲が強い人ならではのエピソード。おっと、性欲が強いのかメルちゃんもね来ましたけれども、お前性欲強いんか、スイスイ。今回はインスタグラムの方で、まあ、性欲が強い人のエピソードっていうのを集めさせていただきました。でそれで発言とかもね、オブラートに包んで、できる限りね、性欲じゃねえ、間違えた、広告がつくようにこの動画作らせていただきたいと思います。はい、では行きましょう。性欲が強いというか、こういう体質的な話で、エロ思考を始めると高確率でくしゃみが出ます。へえ、そんな体質あるんだ。こういう話をすると、私体にこういう異変が出るんですよみたいな、そういうねことあったらね、ぜひねコメント欄で教えてください。ちなみに僕はエロい話すると息子が起立しますね。これも僕だけだと思うんですけどね。まず自分がどれくらい強いのかがわからない。自分ってそういう欲って強いのかなって思ったのは、多分ね中学1年生の頃、違うな、俺小学校4年生の頃かもしれない。小学4年生の時にまあいろいろねあって、小4あたりからなんか僕の中で変化が訪れて、小4の変化で、あ、俺ってそういう欲強いんだなって思ったことはある。だから結構幼いんだよね、僕の初デビューっていうのは。生理の時にエッチ断ると、じゃあおなでんしようって言ってくる。頭湧いてる。キュンキュンするエロではないよね。僕の視聴者層ってあまりね、そのやりマンと呼ばれる方々とか、やりチンと呼ばれる方々ってあんまいないんですよ。だからちょっとまあこういう電話でいたしますよみたいな人がねすごく多い気がするんですが、でもさ、あれだよね、この子のさ彼氏なのかさ、まあ友達なのかわかんないけど、相当クソじゃない。だって生理の時にさそういうの断ってさ、でさらにまたやろうぜみたいな感じのことを言ってくるんでしょ。なら電話でよくないみたいな。そのさ保険やめてほしいよね。いつもコンビニで買うシュークリームがないから、じゃあちょっとエクレアにしようかみたいな、そういうさ方向転換の仕方がさ、なんか物語ってるよね。あなたを大切にしてないみたいな、わかる。本当に俺元気だよ今日。顔ニコニコしてるからさ、なんかあ、ゆうたくんちょっと元気出てきたかなって思うでしょ。もうねスイッチ切るよ、いくよ、スイスイ。エピソードではないですが、女子は性欲が強い人ほど人前では下ネタ話さない。あ、そうなん？確かになんか僕とがっつり下ネタ話し合う女友達とかってそんなになんか超強いっていうかあんまわかんないような気がする。本当なのかな？じゃあ、あんま話さない子狙ってみる？1日に3回ぐらい抜く。男の性欲ってさ、ほんと波ない。全然抜かなくていい日があるんだけど、狂ったようにさ、しこる時あるじゃない？ちゃんごめんね、こんなこと言って。特に元気がない日とか、すごく性欲が湧く。元気がある日とかは、とにかく仕事してたいって思うから、僕は。だから YouTube のこととか、なんか打ち合わせとかバーってやるんですよ。だけど、元気がない日に限って、もう何もやりたくない。けどそういうことはしたいみたいな欲が出てきて、で、結果1日3回とか抜くことはマジであるから、共感するわ、これ。チュッパチャップス舐めるとき、フェラの練習してる。いや、そういう向上心めちゃくちゃいいと思うよ。本当に。女の子って受け身だから、8割男子の責任なのね。男子に任せますよっていう女性がほとんどなんだけど、まあ、こうやって自分から鍛錬してるってことでしょ？いや、いいと思うよ。もう素晴らしい。元彼に、一人でしないの？とか聞かれたことあるけど、ゴリゴリにやってます。なんて言えなくて辛い。いやいやいや、言わなくてよくない。こういうこと言うとさ、あんまちょっと良くないと思うんだけど、女の子でも一人でやってる子とか全然いると思うんだけど、別に恥ずかしいことじゃないから、だからといってね、私は一人でやってますよ、みたいな感じで、そういう風に演説しろとかそういうわけではないんだけど、たまにね、一人でやっちゃってる私っておかしいのかな、みたいな感じで思ってる子とかいるんだけど、全然大丈夫。俺は小2でやったから初めて。猿杉はロータ。
彼氏が候粘ってくれるが満足できず。明治時代に書かれた小説みたいな文法を使ってますけど、やっぱそうだよね。いや男も悩ましい。もちろんさ、長く続けた方がさいいっていうのはあるから、だからこれはね、男の本当に工夫とかそういうものに関わってくるわけだから、まあ、もう少しね様子を見ていたらもしかしたらレベルアップしていくかもしれないから。ホテル行ったら一回でも寝てたか忘れるくらい営んでる。営んでんね、本当に経営してるね、本当大繁盛じゃん。そんなにする記憶ぶっ飛ぶってことでしょ。何回ぐらいやってるんだろうね。いやすごいなそれ。チンコ取れん、終わった後にフーってなったらなんかその彼女の方に置いてったみたいな、あ俺の息子そんなところにみたいな、あ離れてるみたいな話にならない。スイスイ、お泊まりした時オナニーするって友達言ってた。え、お泊まりってその友達とお泊まりするってこと？俺一回さ、その幼馴染の男の子がいて、でその男の子っていうのがマジで変態というか、まあ猿なんですよ。筋トレが好きな男の子で、もう中学1年生ぐらいの時から結構マッチョだったんですよね。で野球がめちゃくちゃ上手くてっていう友達で、本当に脳筋だから、その頃脳筋エピソードっていうのが一つあって、中学校の頃ってさアルトリコーダー使うじゃないですか、音楽の授業で。みんなねアルトリコーダーを持ってきてくださいってなったわけですよね。だけど、まあ、その子はアルトリコーダーをなくしちゃったって言ったわけなんですよ。僕の学校だとそうやってアルトリコーダーをなくしちゃうと、みんなのアルトリコーダーっていう地獄のリコーダーがあるんですけど、アルトリコーダーとかを忘れちゃった子に貸すみたいな、要は忘れる子がたくさんいるから、まあ、いろんな人が使ってるみたいな感じになるわけじゃないですか。もちろん洗ってるし、こんな状況だからきっとその制度は廃止されてると思うんだけど、それを使うことになるのがすごく嫌だから、その子ももうすごく焦ってたわけですよ。どうしようどうしよう、アルトリコーダーないわみたいな。で僕は本当に家近かったから、よくその子の家行ってて、どうすんのみたいな、本当なかったらみんなのリコーダー使わなくちゃいけないじゃんつって言って、でそしたら、いやーほんとねどこにあるんだろうみたいな感じで、まあ、その子筋トレしたんですけど、よく見たらそのダンベルの柄の部分がアルトリコーダーだったんですよね。ほんとにアホだなと思ったんだけど、あ、まあ、おーちゃんって言うんだけど、おーちゃんおーちゃんそれアルトリコーダーだよみたいなこと言って、え、ほんとだみたいな。ダンベルの柄の部分がなくてアルトリコーダーで代用してて、それを忘れちゃったっていう、まあ、そういう脳筋なやつなんだけど、そいつのね家に一回泊まった時に、僕昔名字小沢じゃなかったんで、まっちゃんってずっと呼ばれてたんですよね、幼馴染には。まっちゃんちょっとしこっていいって言われて、どういうことだと思って。そしたら、本当に俺の横でしこったっていう。どんなやつが幼馴染やねんってなるけどね。いつか YouTube 出てほしいんですよね、ほんと。スイスイ。一人でするとき、一回したら止まらない。かわいい。なんかさ、女の子から聞くこれってマジでかわいい。てか、すごいよね。あの、男がさ、知りたいことってさ、女の子の性事情なわけですよね。で、それってさ、男が聞いたらまあセクハラになっちゃうじゃないですか。だけど僕はこの動画のネタ、要はお仕事のために聞いてるっていう、この合法の、あの、セクハラ。男の子は、一回の射精でこう、すぐにね、賢者タイムになるんですよ。だからそのジェットコースターみたいな感じ。男の子はこう、ガーって上がってって、それ抜きましたってなった瞬間に、ピャー、女の子はずっとね、こう緩やかなんですよ。ちょっと行った後に下がるけど、またなんか上がっていくっていう、そういう体質なんですよ。で、これもね、ちゃんとね、生物学的に確かね、理由あったんだけど、ちょっと忘れちゃった。部屋着いたらすぐ、セックス。デートとかし終わった後に、もうめちゃくちゃクタクタなんですよ。で、汗もかいてるから、お風呂入りたいってなるじゃないですか。で、お風呂入りたいんだけど、でも我慢できなくて始めちゃいましたみたいなの、めっちゃエロくない？そんなこと言ってるけど大丈夫かな。二人の距離が最高に熱々だった時、電話で話してるだけでビッキビキに濡れる。そのビッキビキって初めて聞いた擬音なんですけど、基本そうじゃない。いや女の子はわからんよ。でも男の子は常にビキビキじゃない。ビキビキの身の能力者とか言って、学校は男性がたくさんいるので、いろんな人の行為を想像する。目の前で話している人など、文法うんこっすね。いやわからん、そんなに文法うんこじゃないかもしれないけど、とにかく妄想のレパートリーが広いっていうことですよね。まあいいんじゃないですか、飽きないから。引き出しがたくさんあるってことだよね。何がとは言わないけど、週14回朝と寝る前。何っていうのをカタカナにするとね、全て伝わってしまうのはね、僕のあまりよろしくないところだと思います。あれだよね、あの鞭打つよね、わかるわ。あのさ、まずさ朝起きるじゃん。で朝起きて、あ学校行きたくないなって思ってる体に鞭を入れるのね。で学校行って部活をやって、もう疲れ切って家に着いて、もう寝るぞっていう、本当に疲れ切ってるんだけど、さらにそこに鞭を入れるっていうね。いやもう本当にスパルタ、もう本当努力だと思うわ。1日に6回してたから、そのぐらいしてくれる人じゃないと満足できない、困る。これはえぐいね。1日6回は半端ない。1日6回か。それできる？女の子って休憩がなくていけるみたいな人がいるんだけど、男性は休憩がないと絶対に無理みたいなところがあるから、うわこれ難しいね。いいお相手を見つけてほしいなとは思うけど、彼女とエッチしたその日の夜に余韻みたいな。あんま知らないバンドのライブ行った時に、結構そのライブの雰囲気盛り上がってて、その余韻で見に行ったライブのバンドのことをめちゃくちゃ調べるみたいな、そんな感じですよね。この余韻
インプレイみたいな。彼氏より性欲強すぎて外にいても手でしてほしいとか頼んで惹かれる。まあ困るよね。うん。やりすぎて膀胱炎になりました。今回で4回目です。いやそれはちょっと控えた方がいいかもしれないね。なんかもう君の体が悲鳴上げてると思う。性欲ってなんすか？それ知らないってやばくないですか？うし。ホテルでいたして、その帰り人気のない駐車場でももう一回いたして帰った。おかわりの仕方がね、コンビニみたいな感じだよね。まあレストランでお腹いっぱいになったけど、でもちょっとね、まだ小腹空いてんなっていうのに気づいて、それでコンビニでおにぎり買うみたいな、そんな感じだよね。うわぁ、このテーママジで2回に分けたいな。実家のベッドで潮吹きまくって親に病気じゃないかって心配された。水分をめっちゃ取るんだよね確か。そういうなんていうのかな、まあ噴水ですよね。噴水をされる方って水分めっちゃ取ってるみたいなあるから、まあ、もしねそれがね嫌だったりとかするならば、する前はそんなに水分取らなくて、で潮終わった後に、まあ、水分取るみたいな感じでもいいんちゃうかなとか思うんだけどね。今回の話もめちゃくちゃエグいんで、一応ね2つには分けないことにする。なぜかっていうと、2つとも広告つかないってなったらしんどいから。だけどこの動画人気があったらまた募集するので、ぜひねまたやってほしいっていう人は高評価と、あとインスタグラムのフォローお願いします。ぜひそこにね体験談っていうのをね教えてほしいなと思うので、ということでね、ちょっと元気になりました。息子がじゃなくて僕自身が。ということでね、皆さんまたお会いしましょう。ビビー。Meanwhile.